済んだもんなのだ。2025年4月22日火曜日、晴れ。フランシスコ教皇がご逝去され、教皇選挙コンクラーベが執り行われる。コンクラーベはローマ教皇が亡くなった際に新しい教皇を選出するための厳格な儀式。これはバチカンのシスティーナ礼拝堂で行われ、枢機卿たちが秘密投票を繰り返し、3分の2以上の票を獲得した候補が新教皇に選ばれる。教皇の崇高なご生涯に深く敬意を表するとともに、選挙により新たな教皇が選出されることが期待される。もう寝るのだ。